わあわ。おや、あわあわと言いながらあわあわしてる人がいるぞ。あの、はい。この近くで犬を見ませんでしたか？小さくてモフモフとしていて、ネイティブな鳴き声をするんですけど、散歩中に目を離した隙にリードが外れちゃって、どこかに。ああ、もしかしてこの子ですか？わあ、そうです。どうして？あ、いや、夜道で一匹だったので、もしかしたらと思って。一応ほぼ飼い主の人が困ってたら大変だと思って。 ありがとうございます。わお、よかったですね。それじゃあ、あの、何かお礼を。全然気にしなくていいですから。困ってる人がいたら助けるなんて当たり前ですよ。ではなどと格好はつけたが、これはただの受け売りだ。俺の名前は福北大吉、高校2年生だ。俺には推しのアイドルがいる。その名も翔子ちゃん。塩対応アイドルとして華麗にデビューして以来、彼女の冷たい視線とおざなりなファン対応によって人気急上昇。絶賛爆売れしている人気アイドルだ。そんな塩対応アイドルの翔子ちゃんには裏の顔がある。そう、実はめちゃくちゃいいこと言う裏の顔が。いつも無表情で何を考えているのかわからない翔子ちゃんだが、困っている人がいたら見捨てられないすごいお人よしらしい。テレビとかで見せている塩対応は事務所がつけたキャラ設定らしい。そんなことをテレビで暴露されて以降、ギャップ萌えによってさらにファンが増えたそうだ。俺もそんな翔子ちゃんに惚れ込んでいるファンの一人であり、翔子ちゃんみたいに困っている人がいたら助けようと思っている。それにいいことをした後は気分もいいしな。おや？握手会？翔子ちゃんとの握手会の抽選？当選してる！やっぱりいいことはするもんだな。あ、そんなこんなで握手会当日。時間が全然わからないが、そろそろだな。はい、さよなら。はい、さよなら。さよなら。はあ、生の翔子ちゃんだ。めちゃくちゃ適当に握手をしている。本来1分あるのに2秒くらいで回している。回転重視のチェーン店並みの速さだ。普通ならこんな対応したら炎上しそうなものだけど、やっぱ翔子ちゃんの塩対応は最高だな。あの無表情の裏で内心申し訳なさそうに思ってそうなのがいいんだよな。やっぱり翔子役なんだよな。翔子ちゃんのファンはいろいろこじらせているヤバい人たちばっかりなので、むしろ喜んでいた。はっ、次俺の番じゃないか。はい、次。はひん。ボケー。おや、あれ、なんか俺との握手長くない？あれか、手を離したくなくて俺が時間停止能力とか思考加速能力を得てしまったのだろうか。ずらり。いや、秒針は普通に動いてるな。あれ、翔子ちゃん、もうそろそろ離れて。あと5分。あと5分。いや、もう離れろって言ってんだろ。あとは、あの、この後時間ありますか？よしせー。あれから気づけば俺は翔子ちゃんとファミレスに来ていた。一体何を言っているのかわからないと思うが、俺にもわからない。前世でどんな徳を積んでいたら推しのアイドルとファミレスに来られるんですか？あの、はい、何です？急に連れてきてしまってごめんなさい。どうしてもお礼が言いたくて。お礼ですか？先日はうちの飼い犬を保護していただきありがとうございました。え、もしかして、あの時のネイティブな鳴き声をした犬の飼い主さん？はい。言われてみれば声が一緒だ。の、え、
なんで急にそんな落ち込んで。ファンなのに声だけでわからなかったのがショックで。ああ、なるほど。格好は変装していたからともかく、声を聞けば一瞬でわかるはずなのに、なぜあの時の俺は全く気がつかなかったんだ。でも案外みんな気づかないものですよ。こんなところにいるはずがないという先入観がありますから。なるほど、確かに。まさか偶然保護した飼い犬の飼い主が推しのアイドルなんて夢にも思わないもんな。それでできたらあの時のお礼をしたくて。いや、全然そういうのはいらないですよ。でも私のファンなんですよね。お礼にサインとかいりませんか？え、それって直筆のサインを書いてもらえるってこと？バリック、ここはファンとしてもらっておくべきなのか？でもでも、直筆のサインをこんな形で手に入れるのは他のファンにも申し訳が立たない気が。そういうのっていいんですかね？もらっちゃっても。よくはないでしょうね。でも私にできるお礼はこんなことくらいしかありませんから。どうしよう、もらうべきかもらわないべきか。サインはいりません。あの血の涙が。俺は見返りが欲しかったわけじゃないですし、それに俺は翔子ちゃんの困っている人がいたら助けるって考えに賛同しているだけだからさ、推しと同じことがしたいみたいなさ。だからあれは俺の自己満足なんだ。それに対してお礼なんてされても背中がむずがゆいよ。そうですか。はあ、もったいないことをした。でもまあこれが正解だよな。ここで欲に負けてサインなんかもらっても後ろめたい気持ちがずっとついて回りそうだし、ならもらわないでおいた方がいいと思った。でもやっぱり惜しかった。そういうわけで、お礼とか本当に大丈夫なんで。でもそれじゃあ私の気が済みません。え、お礼させてください。あと、もうこんな時間すみません。この後ラジオの収録が。ああ、そうですか。となるとこの夢のような時間も終わりか。名残惜しいが、神様がくれたこの出来事を一生の宝物にして生きていこう。連絡先。はい、教えてください。ええ、こうして俺は推しの連絡先をゲットしてしまった。まあ推しの連絡先をゲットしたからといって何かあるわけでもない。俺は一ファンとして推しとの距離感はわきまえているつもりだ。だから俺から連絡するなんてことはないのだ。でもまあ本音を言えば、せっかく推しと親密になれるチャンスだから、めちゃくちゃ連絡してみたい。だがそれをやってしまうのは一ファンとしてはダメだ。そもそも翔子ちゃんだってあくまでお礼のために連絡先を交換しただけなのだ。別に日常的なやり取りするつもりなんて向こうにはないだろう。だから調子に乗って「今日のお仕事どうだった?」とか送ってはいけないのだ。聞かれたら僕が「イエス」あげちゃうよとか、おじさん構文を送ってもいけない。おや、今何かしていますか？私は収録が終わったところです。よかったらまたご飯に行きましょう。おかしいな、推しからメッセージが送られてきた幻覚が見えるな。ゴシゴシ、おかしいな、まだ幻覚が見える。目を丸洗いした方がいいかもしれない。いや、これは現実か？なんてことだ。これは変身をした方がいいのか？いや待って、早まるな、冷静になるんだ。俺文面をよく見るんだ。そこから読み取れるものを考えるのだ。このメッセージはおそらく社交辞令的なもの。よかったらまたご飯に行きましょうというのがその典型的な例だろう。はあ、危うく俺に気があるのかと思って
夜景が綺麗なレストランを予約してうっかりプロポーズをしてしまうところだった。危ない危ない。であればここは俺も社交辞令を返しておくとしよう。はい、ぜひまた行きましょう。こんな感じでいいだろう。しかしまさか推しとメッセージのやり取りができるなんてな。今度全部印刷して額縁に入れて部屋に飾って家宝にするとしよう。おや、次はいつ空いてますか？そちらの都合に合わせます。また推しのアイドルとファミレスに来てしまった。これは夢か。明日は槍でも振るのだろうか。それで何かお礼は決まりましたか？いや別にお礼なんて。でもお礼させてもらわなきゃ気が済みません。やけにお礼をしたがるな。そういう性格なのかな。確かに翔子ちゃんは根が真面目だというのはテレビで暴露されていたけれど、それにしたって俺が必要ないと言ってるわけだし引き下がってもいいように思う。ここまでしつこく食い下がるのには何か理由でもあるのだろうか。どうしてそこまでお礼がしたいんですか？迷惑でしたか？そういうわけじゃないですけど、ただそこまでお礼にこだわるのは何かしら理由があるのかなと。話したくないなら無理に聞き出しますけど。無理に聞き出すんですね。正直言って推しとメッセージのやり取りをするだけでも心臓に悪いというか、こうして対面しているだけで心臓が口から飛び出そうで。ごめんなさい、迷惑でしたか？そういうわけでもないんですけど。お礼がしたいのは本当です。ただ本音を言えば別の目的もあるにはあります。やっぱりか。なんだろう、俺のことが好きなのかな。実はあなたに興味があるんです。あるい？ちょっとした冗談のつもりがマジなのか。そうか、俺はそんなにイケメンだったのか。その私アイドルをやっているのもあって同年代の人と接する機会があまりなくて。ふむふむ。あなたは私の大切な家族を助けてくれた恩人で信用できると思ったから、迷惑じゃなければお友達になってもらえないかなと思って。お友達？お友達。なるほど。ダメですか？ダメなんですね。いや、少し悩んでいます。推しと親密になりたい自分とそんなことをしてもいいのかという自分がせめぎ合っています。そうですか。決めました。はい、俺でよければ友達になりましょう。ではよろしくお願いします。こちらこそ。私たち止めたから敬語はもうなしでいいよね。友達だし。いつも無表情な翔子ちゃんがちょっと嬉しそうに見えた。服着た大吉くん、私が彼と会ったのは一度や二度ではない。彼は忘れているみたいだけれど、私と彼は同じ小学校に通っていた。昔から私は能面のような顔で表情が全く動かなかった。そんなんだから男の子たちにはいつも意地悪なことをされていた。そんな私が好きだったのはテレビでキラキラしているアイドルたち。笑顔でみんなを明るく元気にしてくれる、そんなアイドルに憧れて私は誰もいない教室でこっそり歌を歌った。ふんふんふふん。今の歌ってアイドルの？聞いてたの？またバカにされるんだと思った。お前には似合わないと。だけど歌上手なんだな。本物のアイドルみたい。可愛いし。褒められた。誰かに褒められたのは初めてだった。可愛いなんて、私無表情だし、みんな気持ち悪いって言うよ。
こんな私がアイドルみたいだなんて。俺は可愛いと思うけどな。歌って踊れて綺麗だった。それがアイドルを目指してみようと思ったきっかけだった。結局自分の憧れたみんなを笑顔にできるようなキラキラなアイドルにはなれなくて、理想と現実のギャップに意気消沈する毎日を送っているけれど、アイドルになったことを後悔したことはない。でもまさかきっかけをくれた彼にまた会えるなんて不思議だ。彼のことを考えると顔がにやけてしまう。滅多なことでは表情の動かない私が、最初は本当に私の家族を助けてくれたお礼がしたかっただけなのに、気づけば彼に会いたくて連絡先まで交換してしまっていた。友達、いい響きだなと思った。ある日のこと。今日来られなくなったんですか？そうみたい。まさかこんなことになるなんて。とあるショッピングモールで行われるイベントに私はゲストとして呼ばれた。ソレイケ・サルベドマンという子供向け作品のイベントなのだが、スーツアクターさんが腰をやってしまったみたいでトラブル発生。代わりの人は？それがイベントではショウコちゃんとのダンスバトルを予定しているんだけど、踊れる人がいないの。それはこうなってはイベントを中止するか、翔子ちゃんに一人で何とかしてもらうしか。子供たちはサルベドマンを楽しみにしているはずです。一アイドルの私ではなく。大丈夫よ、翔子ちゃんは今をときめく人気アイドルなんだから、きっと子供たちだって喜んで。いいえ、それでは誰も笑顔になれない。だけど確かに状況を打開する策はない。どうすれば。今日のイベント頑張ってね。一ファンとして、友達として応援してるよ。あ、そうだ、もしかすると彼なら助けてくれるかもしれない。お願い大吉くん。それじゃあみんなで一緒に呼んでみよう。サルベードマン。今日はゲストのお姉さんとサルベドマンがダンスバトルをするよ。みんな、サルベドマンが負けないように応援してね。まさかこんなことになるなんて。推しのアイドルが行くところに我はあり。ということで、子供向け作品にゲストとして出演するショウコちゃんを見にショッピングモールに来ていた。そして応援のメッセージを送るべきかどうかを小1時間ほど悩んだ。本番前に送ったら迷惑な気もするし、あくまで一ファンがメッセージで応援してもねという気もしたけれど、お友達にもなったわけだし、というとても複雑な感情が込み合った結果、無難なメッセージを送ることになったわけだが、その後すぐに翔子ちゃんから助けを求めるメッセージが返ってきたので、すぐ駆けつけたところ。踊ってくれないかな。わ、そんなこんなで俺は踊ることになった。どういうことだ。まあ一応翔子ちゃんの振り付け全部覚えてるから踊れないこともないんだけどさ。すごいサルベドマン、なんてキレッキレなダンス。こんなダンスあったっけ。新しいダンスだ。あっちのお姉ちゃんもすごい。かわいい。アイドルってすごくキラキラしてるんだね。まあ幸い子供たちは喜んでくれているみたいでよかった。しまった。とっさのこととはいえこんなに近く。そんなこんなで無事にイベントは終わったのだった。ありがとう大吉くん。いや、翔子ちゃんの力になれてよかったよ。それじゃ俺は帰るね。名残惜しいけど、あんまりしつこくしてもいけないからね。用が済んだならゴミとか残さず持ち帰り、さっそうと帰る。これぞファンのあるべき姿なのである。もう帰るの？え？一緒に帰…やっぱり、なんでもない。あ、そう。それじゃね。あら、翔子ちゃん、どうしたの？顔をムニムニさせて。
なんでもないです。彼はファンとしての距離感を守ろうとしてくれているんだと思う。でもどうしてだろう。それがとても寂しいと思ってしまう。私、彼のことが好き？あ、ごめん、忘れてたんだけどさ。ひゃ、え、しょうこちゃん？今の聞いて。え、何が？そうだ、彼はあくまでファンで友達なんだから、そんな感情を持ってしまうのは良くないけど。秘密ならいいよね。おまけ。サルベドマン、結構面白い。何何わお。でもサルベドマンを見ているとあの日のことを思い出して。うふふ。ん？あお？サルベドマンの映画一緒に見たいな、なんて。むにむに。